続きいきます。ライブはライブ中世編です。急に出てきたと。よろしいですか、これストーリーが出てこないんだけど。今までさ、ストーリー出てきたのにいきなりよろしいですかと。よろしいわけねえだろ。まあはい、チャキンチャキン言われても。わー、オープニングの曲、いやもうベタベタな感じじゃないですか。この西洋というか、まあ中世ヨーロッパみたいな感じでは、これより我がルクレチア国舞踏大会準決勝戦を取り行う。そこは決勝戦でよくない？西はその方名を何と申したかな。そんなわけないだろ、そんなわけないだろ、準決勝まで来といて。だからまあ名前決めてくださいと。オルステッド、長いな長いな。お前オルスでいいわ。だからもうちょっとオルスでいきましょう。お前オルスだと。オス、西はオルス対アームストロング。長いわ、アームストロング長いわ。お前アームでいいんだよ。東はストレイボー対ワットナーベ。絶対これ渡辺から取ってるわ。いやスタッフやってんだこれ。近未来編最後に作ったんじゃないこれ、もしかして。俺の勝手な想像だけどさ、たまたま俺も近未来編最後やったけどさ、ワットナーベって絶対渡辺でしょ。でストレイボーも長いわ。ワットナーベか。4社とも決勝を目指し力の限り戦ってくれ。おわ、いきなりアームストロング。それそのオルス。いやーちょっとさ、もうブリキだよ。アイテムねえし、ブリキ、うわうわ、剣のアイコンだよこれ。戦う、カットワンウェイ、V シャイ、基本技にこんなかっこいい名前つけてる、ちょっといっちゃってるパターンですね。嫌いじゃないけどね。力をためていったら、これちょっとためみたいな感じだな。まあ、ここでパスっといて来いよ。来いよ。よし来た。カットワンウェイ。よし、ワンウェイ入りましたよ。ワンウェイ入ります。V シャインがちょっと狭いよ。あ、V シャイン早いっすね。あ、強い強い強い。斜め切り。もう真横にいるのに斜め切り。いや、ちょっと強いよ、やっぱり V シャイン。真横にいるのに V シャイン。まあ、それはいい。それはいいだろう。あ、倒した。西の勝者はオルス。あ、だからそうか、これで東はって戦うのか。お、父ちゃん、やばいタイミング。ワットナーベじゃないこれ。ワットナーベの子供じゃない。ほら来た。渡辺子供だよこれ。やられちゃったよと。そういうあれじゃないの、ワットナーベ、どっち、あ、ストレイ、そう、そうか、そうだな、渡辺と子供っていうイメージがあった。では、引き続き決勝戦に移るわけだが、その前に、王よりお言葉がある。ほう、なんでしょう。まあでも、このストレイボーでしたっけ、あいつもなんか仲間になるんでしょうね。普通の、あの、一般兵と違うな。二人とも見事。これから二人に勝負してもらうわけだが、優勝した方にはこの、お、アリシアに求婚する権利を与える。うわーって感じでね。わ、横かっこいいじゃない、オルス。かっこいいな、オルスの横顔。髪もちょっとツンツンでなびいてる感じ、オルス。遠慮はなしだ。知り合いかい、知り合いか、友達かい。友達だからと言って手加減などしたら許さんからな。何にも言わないパターン。ではオールスタイストレイボー決勝戦始め。いやまあいけるでしょう。うわ、曲かっこいいな。すっ、おい来いよ来いよ。うえ、あいつ杖持ってんな。お前魔導タイプか。
うわい、レッドマンタだ。やばい。まあ、VC、これしかねえわ。俺にはこれしかねえんだ。もうお前、足ついてんじゃねえか。弱えぞ。アームストロングより弱えぞ。よく決勝まで残ってこれたな、その実力で。よし、倒した。OK。よし。よっしゃ。OK。お前はアームストロングの 0.7 倍ぐらいだぜと。オルスの勝ち。言い方。優勝とかさ、オルスの勝ち。なんだそれは。もう、家でゲームしてて、ちょっとお母ちゃんが言う感じの言い方じゃん。オルスの勝ち。くっ。お、立ち上がった。大丈夫だ。お前の勝ちだ。いや、それ知ってんだよ。そういうの知ってんだ。それ知ってるから。ではオールス前へ、ははと。よくやったオールス。さあアリシアよ。いや俺別に権利もらっただけで行かないからのパターンもあるからね。オールス様とおっしゃいましたね。知らない人な感じなの。この城の兵士とかじゃないの。とても男らしい戦いぶりでした。喜んであなたの妃となりましょう。いやそういうお権利だから、行使しないこともあるからね。オルスの優勝と、そしてアリシアとの結婚を何勝手に決めてんだと。いや、我がルクレチアの未来を築く二人を祝おうではないか。皆の者、宴の準備じゃ。そして夜が明けたのパターン。おきゅ、あ、もうここに来れる感じな身分になって。とても素敵な宴でしたね。いや、君の方が素敵だよ。父上ははしゃぎすぎのようでしたけど、父上も嬉しいのです。まあまあ、そりゃそうだろうね。あなたのような後継ぎができて。もちろん私もです。姫というのはやめてください。今は私とあなただけ。これからは父上よりも、いいえ、誰よりも。あなたを信じます。おう、おおと。それ受け入れるんかい、オルス。あれ、キャー、ほら、おー、来た。連れ去られる。あれ、おやった、よくやったオルス。ドラグノン、まあこれも大丈夫でしょう、さすがに。ドラグノン、こや、来た。 V シャイ、あー、そっか、これやばいな。ちょ、うわ、引き裂き。よし、お前はアームストロングよりお前も弱い。ストレイボーぐらいの強さかな。7年前にストレイボーっていうやつがいたんだけど、そいつと同じぐらいの強さかな。よし、さすがだぜ。うえい、無理、それ無理っすね、それ無理。オルス、うん、ちょっと助けるふりはちょっとした。一応見に行くふりね、ふり。あ、すごい、遠く行ってる。うわ、すげえ、この描写いいね。あとでね、アリシアにね、バレたらね、困るから。なんかちょっと追いかけてくれる素振りなかったんだけど、みたいなね。それ困るからね、いつも言ってるけど。東の山に魔王あり。そういうストーリーになっちゃったよ。邪悪な心。邪悪な力を持ち、邪悪な姿となりて、すべてを憎む者なり。いや、結構歪んでんな、魔王がな。西の山に勇者あり。強い心、強い力を持ち、勇ましき姿となり、魔王を打ち砕かん。っていうストーリーか。なるほど。
ゴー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 なってるよ。ウォーウォーじゃないですか。中世編魔王ホーと、まあ倒しに行くと、どうせあれだろ、ストレイボーと手組むってやつだな。であいつは補助だと多分な。なんということだ、再びこんな悪夢が起ころうとは。再びだと、あの忌まわしい魔王が蘇ったのか。かつては勇者ハッシュが魔王を倒したが、ハッシュドポテト、今やハッシュは心を閉ざし山にこもっているという、人間嫌いになってしまったということだが。そなたが行くというのか。おう、それでこそオールス。魔王を倒しアリシアを救い平和を取り戻してこそ新しき勇者。もうストーリーが王様の中で完結している。新しき勇者こそ我がルクレチアの王にふさわしい。頼むぞオルス、そなたならきっとアリシアを救えると信じておる。オッケーと。よし、この V 社員と、なんだっけ、カットワンウェイ、これで行くぞと。まあ覚えていくんでしょう。勇者ハッシュの話は大臣殿がお詳しい。なるほど。てかお前も勉強しろよ。じゃあ厳しく、かつてもう20年も前になる。どこからともなく魔王が現れ、魔王山を築き、このルクレチア一帯を脅かした。そしてアリシア様を身ごもったお妃様を連れ去ったのだ。そんな時立ち上がったのが勇者ハッシュだ。僧侶ウラヌスと共に魔王に戦いを挑み、そして倒した。陛下はお喜びになり、ハッシュも一躍英雄となった。だがなぜか人間嫌いになり、西の山にこもってしまった。僧侶ウラヌスも今や行方知れずだ。そう、ウラヌスって名前がね、ウラヌスつく名前でいいことあったためしないよね。まあウラヌスどっちかっていうとちょっと悪者イメージだもんな。勇者ハッシュの話は大臣殿がお前だから勉強しろ。姫様を頼みますよ。そう、そういうこと言ってくれりゃいいんだよ。それでいいんだよと。ストレイボーどこにいんだ、どうせついていくぜみたいな。アリスのビスケを手に入れた。アリスもビスケもどっちも名前川の鎧を手に入れた。おい、剣ノルミックソードめっちゃ手に入るじゃん。王族の盾やべえ。もう伝説の装備手に入れたよ。もう持ってるし王族の盾超上がる、速さは下がると。川の鎧持ってんじゃん。まあまあまあ、でもあそこはこうやって、でも金っていう概念がねえからアイテム持っててもなーって感じか。てってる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 、ナオリスをいいね。 100% HP 回復ってわかる。神聖アーマーディフェンダー強そうなのどんどん手に入るよ。弱えしディフェンダーでこの弱さはダメでしょ。よーし、ナイス、神聖アーマー。オッケー。治りそうはもう絶対薬草でしょ。よし、なるほど。アリスのビスケはちょっともうちょっと回復するかなみたいな感じなのかな。僕も連れて行ってくれみたいな感じかな。このパターンいないから。そのテラスで姫様は連れ去られてしまったのですね。ここか。え、ここじゃ、あ、違うか、こっちか。ってことはこっち。え、あ、そうなんすよ。ちょっともう連れて、あの、ちょっと戦おうとしたんすけど、あららららら、思い出す感じ。オルス、オルス、もう一回回想、自分で回想して、いや、やっぱ無理だったなと、あそっここは無理だったなと、早かったしって自分をね正当化しようとね必死に試みてると。
あのドラゴン、いやだって戦った後だったしみたいなね。まあ深く考えるのはね良くないよ、終わったことに対してね。今をどうするか、それが重要。この城も暗くなってしまって、確かにそれはそうね。あのね、仕事とかでもさ、すげえ綺麗なね人、まあ、可愛い子とかいなくなるとすげえ暗くなるもんね。よし、ここの草木は姫様が世話しておられる。なるほど。いや、トレーニング、あの主体操みたいなやつじゃねえ、取れねえし。だ、じゃあ お前らが世話しろよ。そしたらそうだ、よし行くぜ。と、こういう城下町とか、あ、城下町あるの、ありそう。城下で町の者たちが待っておるぞ。よしよしよし、オーケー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 。ん、この中の武器防具を持っていかれるがいい。おし、ナイス、優しい。壁にかかっている剣や盾も持って行ってください。オッケー、これとか、アリスのビスケ、ヨシュアの実、ヨシュアが実になっちゃってる。王族の盾、王族いらねえんだよ。ノルビックもいらねえんだよ。もうサーリット、何リット、頭に装備、おし、これいいんじゃないですか。おわ、すげえ、頭で5上がってる。ヨシュアって何、あー、身だからあんま回復しねえのかな。神聖アーマーがめちゃめちゃある。チャリオブーツ、革のコテ、治りそう。すげえ優遇されてんじゃんこれ。これでクリアできない。ユニコーンホーン、絶対一つぐらい謎のアイテムあるんで、アクセサリー。クリアできないのはなしですよ。オルスさんって言われてるぐらい。逆に怖いよね。逆に怖い。これやられちゃったら怖いよね。なるほど。ディフェンダーってこっちでもできるのか。速さと体力上がると。そういうことか。いや、これを。防御でも3、あでもこれはきついな。いや、そっか、ディフェンダーってそういうことか。3とでも速さがさ結構重要じゃない、このゲーム。下がるんだよ、もうダメなんだよ防御が。でもどうなんだろう、まあ、防御かな。まあいいか。お前なんでこっちいたのに右にこっち行ってんの。まあいいや、 OK。 こっちも一緒ってことですか。この先は牢獄、この後も行くところではないと。ちょっと厳しめに言われちゃいました。町の者たちがオルス殿を見送りたいと。なるほど、うっす、気をつけて。あなたこそ新しき勇者、我が家に伝わる剣です。お持ちください。マジでディフェンダーいらねえ。おとからしいわ、モモマンくれよ。魔王なんかに負けないでよね。オッケー、任しとけ。こんなもんでも何かお役に立てる。こんなもん、こんなもん、アクセサリー、こんなもんって、まあちょっとお約束的なアイテムなのかな。体力いっちゃう。いや、1でもありがたいっす。あのね、我が家でね、我が家に伝わる剣ですって言われて、クソいらねえ剣いただけるより全然マシですから。隣ですごい言う。足には何もないです。いや、心だけで自分、え脱いだ。あー、全然ありがたいっすね。すごいありがたい。脱いだ、うん、大丈夫。その気持ちが大事よ。これ南の森で積んだの治るぞ。おってことは南の森に行けば治りそうが手に入ると。南西のファミリオの村に私の妹たちが住んでいます。ファミリオ、立ち寄ってくださいな。オイラの宝物だけど、オルス様だったらこれやるよ。ヨシアの、あざっす、木こりの父ちゃんの土産なんだ。なるほど、
木こりの父ちゃんです。あざす。よしあれ、ね、森に仕事に行った時拾って、あ、だから森に行けば草とか実が手に入ると。イカスー、南東の山が魔王山です。しかしあそこに入れるのはハッシュ様しかいないとか、いないとか、あ、だから結局会わないといけないと。私主人のところにお弁当届けに行った時ですので、お手間は取らせませんわ。手短に話しますわ。ほう、なんて言ったかしら。あだやだ、忘れちゃったわ。何だったかしらね。ちょっと待ってください。こういうのって気になると眠れないんですよね。気になるといえば、気になる木の実、この木何の木、気になる木。あ、そうそう、どうした。あれを主人が拾ってきた時、近くの村に一日中日向ぼっこしてるおじいさんがいたんですよ。あ、その村はね、ファミリアだ。なんだろうね。戦うことはできませんが、あなたが姫の存在を信じますと。西に勇者の山と言われる雪山があります。姫様、いや、このルクレチアをお助けください。志が高くていい。大人ってずるい。自分たちは戦わないで、勇者勇者って。お前が一番偉いよ。ああ、お前が勇者になってくると。これ街なんかありそうだけどね。こうこう一回出ればいいのかな。でも取り戻してくださいと。まか抜けがけか。オールス来た。これかストデイボーだな。俺も行こう。その魔王とやら武道大会の優勝を競った。俺たちで倒してやろう。テンションがちょっと高い。まあまあまあ、でもあ、そうか、ストレイボー、レッドバレット、シルバーフリーズ、これ交渉し、オッケーオッケーオッケー、コダールロッド、川の御殿、いいねいいね。いや、神聖アーマーがね、あ、まあまあ強い強いのよ。ちょっと知力下がるからどうかなって思ったんだけど、全然 OK。 大抵どうなん、こうの方がいいのかな。いやー、でもまあまあこんな感じでいきましょう。これ森、え、南西にファミリアでしたっけ。南西にファミリア、西に雪山、ハッシュ。ハッシュに合わないといけないんですよね、多分。で、あれ、ちょっと待って、ちょっと待って、魔王の、魔王山が、あれも東とか言って、東に魔王ありみたいなこと言ってたから。南西ね。あ、なんと、あ、でも、まあ、お弁当っていうか日向ぼっこおじいちゃん、なるほど。え、姫様助けて。あ、お子さんってことね。魔王、そうだよね。え、こんなもんくれるんじゃん。え、ちょ、そしたら、え、じゃあそれ、え、脱いだ服とかもこれ以上はちょっと、そうだよ。え、そしたらちょっと先いただいとくよ。そしてこれはだって4とか5上がるわけじゃん。いや、それ分かったならいただいちゃいますよ。とりあえずはないよりかマシでしょ。よし、行こう。じゃあ、まあ、ファミリオ。これかな？違う。これもう、お、エンカウント普通ってことか。シングイダー、一瞬可愛いと思ったけど、ナメクジみたいなやつだった。カットワンウェイ。うわ、やべ！これドレインか。うわー、なるほどね。レッドバリット、これ食らってて結構斜め、桂馬の位置がいけないと。シルバーフリーズ、まあまあまあ、なかなか、あ、シルバーフリーズ優秀だ。一発でいける。
あ、よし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 、ナイスナイス。ドレイン、ドレイン森か、ここは。ドレインが過ぎますよ。そんなやからには V チャイ。よし、オッケー。チャキーン。プラスリンク。いちいち名前が。あ、これは違うんか。普通にエンカウントだね、これ。通常エンカウントになった。あ、縦札あるじゃん。看板看板。北、ウクレチア城。西、ファミリオの村。北西、勇者の山。なるほど。北西勇者、いや、だからまだ西だな。とりあえず行こうか。シングイーター遠いな。まあでも近くのやつからプラスリンク、周りの敵を投げ払う。これ全員、あー、なるほど、全員かな、もしかして。レッドは、あ、届かない。とりあえずシルバーフリーズやっといて、プラスリンクをちょっとやってみよう。多分この2体いくと思うんですよ。よしよし、そういうことだ。あのテッシーマルのさ、最初のなんかあれみたいな、十文字切りみたいな、十文字切り、ちょっと滑舌よくいこう。そんな感じよね。お、またた、いやー、優しいな。縦札あって、優しい。東禁断の地、これ絶対魔王が建てたんじゃない。いや、もう絶対魔王城でしょ、多分。まあ村行きますよと。RPG の基本ですから。あ、OK。じゃあこれ村来たので探索しましょう。あって言われました。お母さんと言われたところで、このファミリーを、ファミリアの村を探索したいと思います。テッシーでした。失礼します。